皆さん、こんにちは。エンディ・チョムです。今日は短い広東語を事前につなげて長い話す方法を練習します。広東語一文から長く話す。結構大事なレッスンですね。なぜ広東語短く聞こえるか？これ多分単語足りなじゃなくて考えつなぐ言葉は少ないことですね。今日はこの考えつなぐ言葉を勉強します。OK。まず、2分をつなぐ。次3分。最後に30秒話す。でももし30秒で広東語話すなら、これ結構すごいと思います。結構すごいですね。Seven connectors。今日使う7つのつなぎ言葉。まず一緒に読みましょうか。OK。一緒やりますね。同埋 and 或者 or 仲有 besides それに因為所以 because so 所以だからだけですね。而且しかも但係でも but の感じですね。OK。一緒にね、読みましょう。会話では、とんまいがとても自然。OK。名詞にもOK。動詞 ?OK。アクションにも使えます。OK。一緒に読みましょう。我中意飲咖啡，同埋中意飲茶。この同埋もちろん多の意味ですね。2番目。星期六我去行街，同埋同朋友食飯。この同は、最初の同埋は、そしての意味ですね。そして同朋友の同は友達との意味です。OK。呢半の3。佢識講日文。日本語。同埋識講英文。識講はもちろん話せるですね。例えば、私は広東語が話せる。我識講廣東話。我識講廣東話。OK ですか？ OK。続きます。或者、英語のですね。まだはが、まず例文の1あります。我哋食壽司或者食拉麵啦。我哋食壽司或者食拉麵啦。2番目。你可以搭巴士或者搭地鐵。3番。星期六或者星期日都得。この都得もちろんできる、大丈夫意味ですね。OK ですか？ 3番。仲有、それに、あと、さらにもう一つ。多分、さらにもう一つ一番合ってるですね。OK。仲有は会話で課題をもう一つ、OK。追加するときは便利。例えば、我中意香港嘅食物。仲有香港嘅電影。嗱、同埋の違うところは、同埋は大体同じタイプのものですね。飲み物。OK。言葉。でも、仲有は大体飲み物後で、もう一つのものは大体別種類のものですね。だから我中意香港嘅食物。仲有香港嘅電影。2番目の2の例文。今日要買牛奶，仲有雞蛋。3番。呢間酒店好方便，仲有個景は景色ですね。仲有個景都幾靚。かなり綺麗。例えばこの女の子かなり綺麗。嗰個女仔幾靚。嗰個女仔幾靚。わかりますか？
香港の女性嫌いですか？OK。because so 因為所以理由結果セットで言うですね。OK。英語の場合は because 使うときは so 使わない。so 使うときは because 使わない。でも広東語の場合は因為所以これ一緒に使うときは OK ですね。但是例文一やりましょう。因為今日落雨，所以我冇出去。你因為聽日要返工，會社に行く。会社行くですね。所以だから今晚唔可以飲太多。OK，3番。因為我想講廣東話講得自然啲，もっと小さい話したい。所以我每日都溫習。これ OK？OK，そして、所以これ一つ使えるです。所以は結果言うの結論言う際です。話を長くするのに非常に便利。例えば、我尋晚瞓得唔好。これはちょっと、原因ですね。理由ですね。OK。ちょっと情報ですね。だから、所以、今日好攰。だから昨日寝てないけど、飲んで、そうね、飲んでの感じですね。でもこれ、因為は言ってなかったですね。ただの所以だけで。今回はただ所以だけで使う。例えば2番目。呢度嘅租金好太貴，所以我想搬屋。呢度嘅租金太貴，所以我想搬屋。引っ越す。OK。想搬屋、引っ越したい。香港で引っ越すことありますか？ OK。3番。我未去過北海道，所以好想去一次。一回行ってみたい。例えばもし台湾の場合は、台湾に行ったことがないので一度行きたいです。広東語どう言えばいいですか？我未去過台灣，所以好想去一次。OK？ OK。続きね。而且しかも。OK。ちょっとしかもの感覚で。例えば呢間餐廳好食，而且唔貴。OK。これ多分香港の場合は、美味しいなレストランは大体高いですね。安いのレストランは大体食べ物は美味しくない。だからこの而且はちょっとイメージ違うの時は使いますね。呢間餐廳好食，但係唔貴。2番目。佢做嘢好快，而且好細心。そう、細心は細かい、丁寧ですね。でも、なんか、香港の場合は、仕事やる早い人は結構多い。でも、細かいのミスやることは結構多いですね。もう多い、同じ多いですね。だから早くて丁寧な人結構少ない。佢做嘢好快，而且好細心。3番。學廣東話幾有趣，好面白い呢？有趣，而且對我工作有幫助。唔所有呢？もし例えば香港とかマカオとか、例えばイギリスで、もしマンチェスターの辺で仕事する場合は、結構広東語を話す人結構多いですね。イギリスのマンチェスター、カナダのトロントの辺で。もし広東語できたらいろいろ役立つかもしれないですね。但係は the but ですね。日本語でも同じです。例文1。我好想去旅行，但係最近冇時間。2番。呢部手機幾好用，但係太貴。3番。我識睇中文，但係寫得唔係幾好。学校あんまり得意じゃない。僕は大体読めるだけど、
学は、僕の楽器の言葉結構下手で、中国語の場合は、英語の方がうまいですけど、OK。OK。そしてここですね。同埋、仲有、而且の細かいの説明ですね。同埋、だいたい and の漢字で、普通の and。仲有はそれにもう一つ追加するの時使います。而且はだいたいしかも。OK。しかも。これは OK ですか？ OK。グッグッグ。続きますね。この speaking tips ありますね。これ先生見てください。はい。或者定係。或者は定係。或者係我の感じですね。我星期六或者星期日去。でも定係は第一質問相手に A とか B を選ばせる質問ですね。你想飲奶茶定係茶？ sorry， 你想飲咖啡定係茶？你想去日本定係台灣？台灣と日本どちら行きたいの感じですね。OK ですか？左は者は普通のおの感じで、普通のまたはの感じで、右側の定係はだいたい質問するときは使います。Build a longer answer. OK。どうやってするですか？例えば最初はポイント。我中意住喺福岡。そして理由。因為生活好方便，所以我中意住喺福岡。そしてしかも、而且啲嘢食好食。でも福岡は食べ物普通美味しいですね。そう。所以而且多分合わないかな。まあ、練習ため而且使いましょう。而且啲嘢好好食。而且啲嘢就而且啲嘢食好食。sorry，もう一回。而且啲嘢食好食。嘢食は食べ物。嘢食食べ物。好食は美味しい。しかし、但係天氣真係好熱。そうね。今年の夏は結構暑いわ。暑すぎるわ。昼時は出かけないわ。こんな感じ。これは自分で練習しましょう。例えば、我中意 Mary 同埋中意 Susan。我中意 Yuki 同埋中意 Ayako の感じですね。我想去旅行2番目。旅行行きたい。但係冇錢。888。これ興味あれば、コメント欄で書いてくださいね。こんな感じ。最後僕これ読んで、OK 終わりましょう。まず No.1。我中意睇戲、同埋中意聽歌。音楽聴くですね。どんな音楽好きですか？感動っぽく聞いたことありますか？2番。今日好凍，所以得㗎啦，我唔想出街。3番。我想買，例えば iPhone ですね。我想買，但係しかし太貴。OK？こんな感じで。4番。呢間餐廳咖啡店好舒服，而且咖啡好飲。そう。例えば、この店はおしゃれだけど、でもコーヒー欲しくないの店たまにありますね。これはただいいのおしゃれだけじゃなくて、気持ちいいだけじゃなくて、コーヒーも美味しいな感じ。5番。我要買水果，仲有我要買麵包。こんな感じ。OK。これ答えですね。これは長いのスピーキングの質問ですね。結構難しいで。例えば、你中意住喺日本嘅？你中意住喺城市定係鄉下？你覺得學廣東話難唔難？你中意一個人旅行定係同朋友旅行？你覺得日本夏天點樣？どう
やってみてください。コメント欄とか、もしやったら僕にメールで送ってください。OK？ あなたの作文直します。OK？ 最後これ一回僕読んで、多分最後ですね。OK？ これ読んで終わりましょう。OK？ A net should be one long answer. OK？ 而家読みます呢。我幾鍾意住喺城市，因為交通方便，所以去邊度都容易。仲有城市有太多餐廳，sorry，城市有好多餐廳同埋商店，而且通常開到好夜。但係城市嘅租金比較貴，而且有時太多人，所以我都想間中去鄉下休息下。鄉下もちろん田舎のところですね。完璧な文より短い考えを事前につなぐ方が会話では強い。OK 僕上辺のこと書くですね。OK どうですか？今日はわかりますか？時間あればこのちょっとやってみてくださいね。見てくださってありがとうございます。また次と会いましょう。再見。